どうも、ベテです。パース帰っていきたいと思います。はい、本日は、ギガント学園高校でセンターバック作っていきたいと思います。この前チケットで援助を手に入れましたので、援助を使っていきましょう。デッキの方は、ビダル、援助、K、メッシ、コモリ、そしてメイム、この6人でいきたいと思います。まあ、援助は35レベルで、ね、60%。うん。45レベルも 60%。人数効果アップが 60% となっています。まあ、ちょっとね、50とか。それに比べると弱いかもしれませんが、添えるだけなら全然使えますので、まあ、今回はちゃんと使っていきたいと思います。で、まずはね、彼女の評価を上げていきたいんですけれども、来ない。練習イベントは来てほしかったなぁ。残念ですね。はい、炎上はムードのコツもらいます。はい、そして、コツいきますね。はい、ケイ君。で、彼女、練習イベント、OK。で、あと一回練習で踏めば、一応これでもう足りるのかな。ここでメンタルにいてほしかったなぁ。休もう。さあ、ギガリーグ始まってきまーす。はい、ミダル。さすがだな。はい。で、一応、これは踏もう。これは踏んでもここは来る準備ができましたと。いや、これ来るんやったら踏まなくて、まあいいか。ビダルを踏んでいこう、ビダルを。で、メイムの巾着が進んでおります。で、コツがビダル、ビダルいきまーす。で、一応、炎上も育てようとは思ってます。うん。ギガリーグに出場はさせようとは思ってます。まあ、勝てると思った時にやっていくんで。まあ、とりあえず様子見でやっていこうかな。はい、山城。で、次はビダルを踏みたい。今山城3でビダルが2なんで、ビダルを踏みたい。え、いねえじゃん。じゃあ休もう。で、ケイ君。告白が来てほしいな、これよりね。はい、では、はじめは、フィジカル、残念。まあまあまあ、2回踏めてるんで OK ですね。で、ここは山城でいきます。まあ、援助は使いません、ここは。で、自分の能力も上げときます。まあ、パワーとスピードね、しっかりと上げておきましょう。まあ、完全処理は無理ですね。うん、まあ仕方ない。それは仕方ない。2回しかできないし、3回踏めたらワンチャン完全処理できたかなってぐらいですね。はい、そしてメイム、ビダルがいない。じゃあメイム踏みまーす。はい、監督の評価も上がっていきます。ここの高校は意外と監督の評価ギリギリなんですよ。なので、まあ、踏んどいてもいいのかなと思います。はい、ビダルの金額走っていきます。いただきます。で、ビダルですね。はい、OK。メインも踏めてます。で、そろそろ告白。体力なかったから今、ここ来てほしかったね。で、メンタル。いないか。これ踏むか。はい。お、オッケー、告白、ナイス。じゃあ次デートだな。次デート行きましょう。あ、やべえ、メイム進んだ。まあ一応スピード上げたからね。オッケーでーす。じゃあデート行きまーす。1回目。で、敏捷技術もらっていきましょう。今回は完全勝利できそうですね。今回は完全勝利できそう。さあ来い。おわ、テクニック、うわ、マジか。できると思ったけど、さすがにこれは無理だな。まあ、とりあえず頑張ってもらうしかないね。テクニック上げてきまーす。いやー、ここでテクニックは、なかなかテクニックはないんだけどな。はい。さあ、どう？あー、惜しい。もうちょい、あと1、2でしたね。2ぐらいか。2ポイントぐらい足らなかった。はい、そしてコツ、ビダルのコツを踏んでいきます。山城もいるし、ナイスですね。はい。まあ、キャプテンシー入ったのか、オッケーオッケー。キャプテンシー入るのはラッキー。根性ね。はい。踏みたいけど、これはデートだな。さすがにデートだな。メンタルに来てほしい。ちょっと体力が消費すぎてる感があるんで、メンタルに来てほしい。で、
メッシ、ビダル。メッシ、ビダル。ああ、そこも行こう。一応何が起こってもいいように振ってきます。お、回復ナイス。この回復はナイスだな。で、ディフェンス、行くか。ディフェンス行きましょう。マイメッシ。これ回復でもいいかな。うん、ちょっと今体力少ないんでね。回復でいいでしょう。はい、そしてスピード。まあ、途中で少し踏もうと思うとき踏めなかったんだよな。ああ、さっきからちょっとしんどいのが来てるな。うん。テクニックとかスピードとか。フィジカルとかオフェンスが多いのに圧倒的。それが来ちゃってるのはちょっと辛いな。はい、戦ってきます。援助を育てていきましょう。はい、59。まあ、ワンチャン山城やったらいけたかなって感じがしますけど、まあいいです。はい。では、とりあえずジェントルマン取ってきますね。猟犬はまあまあまあ、ビタルでもらえることを信じてます。はい、相手強いですがやっていきましょう。で、これはビタル踏んできまーす。で、デートだなー。デート行きまーす。3回目。はい、ケイ君、投書欲しい、投書欲しい。さあ、投書。おー、ナイス、オッケー、いい投書もらいました。オッケーですね。で、援助。これ、体力消費がちょっと痛いんだよな。で、メンタル。メンタル、山城だから踏んどこうか。はい、ボールダッシュ。で、援助を。これ、逆に体力回復な、体力消費ないんだよな。で、ビダル踏んどきたいなぁ。はい、マッチアップ。で、助ける。さあ、フィジカル。フィジカル。メンタル。いや、今日ちょっと裏切られまくりだなぁ。ちょっときついなぁ。とりあえずこれで戦っていこう。はい。援助2回目。まあ、山城も2回踏めてるんで、まあまあまあって感じだけどね。行こうか。待てよ。うん、ちょっと打ったけど。はい、行きましょう。完全勝利は今日できないな。ちょっと恵まれてない。対決者に恵まれてないんで、ちょっと頑張らないといけないな。まあ、ジェントルマンだから、まあまあまあ、いいんだけども。そして山城か。俺、山城踏むのありだな。正直、デート行っても、多分3回練習できないんで、ここはメンタル踏んどいて、山城1回踏んどいて、デート行くっていうのはありかな。はい、ケイ君。で、メンタル。あー、ビダル。で、デート行きましょう。デート。あ、メンタルいる。あ、メンタル行きましょう。メンタル。オッケーオッケー。で、次デートかな。ちょっと微妙なんだよな、今な。まあでもデートだろうな、普通にな。デート行きましょう。4回目。デートは早めに終わらせておきたいので、これは4回目。いいでしょう。野球部。うわー、スピードか。恵まれてねー。ああ、まあ、相手も弱いんだけども、メッシ、援助で行きましょうか。うん、援助がここに来て、すごい戦いに出てる。そんな出すつもりなかったんだけど。うん、まあそうだよね。相手、弱いけど、なんか体力は結構あるみたいな感じなんで、野球部は。あ、一人しか来なかった？あー、つら。2人来てほしかったな。サッカーが上手くなりたい。はい、ナイスー。で、これはスピードだ。スピード。メッシー、スピードテクニック。微妙だな。スピード行きましょう。で、夏祭り。で、ちょっとディフェンス振りますね。ディフェンスを振りましょう。うん。パワーも振っていかないといけないかな。猟犬、そしてドリブルキング欲しいところなんだよな。
更新するためにはね。はい、では行きましょう。はい、行きまーす。で、山城だ。山城行こう。はい、オフェンス勝負したいな。そして炎上。ああ、ここちょっとデートなしでもいいかも。ここデートなしでいっか。ケイ君行きます。てか、まだ完全勝利一回もしないんだよな。テクニック。まあ、ケイとメッシ踏んでた。勝とうと思えば勝てる。ケイとメッシで勝てる。けど、やっぱ育てないといけないので、うん、しょうがないんだよな。完全勝利はできないでしょう。まあいいです。柔道部。はい。まあ仕方ない。まあまあまあ、完全勝利が一回もないのはきついけど、まあしょうがない。はい、そして石油船取っておきましょう。あとエアマスとバリケード取れれば嬉しいかな。ルチャブ。あー、ルチャブが来ない。あー、両剣失敗か。ちょっと辛いなー。そして、フィジカル。まあ、踏んどくか。炎上。あー、ケイ君ね。で、ビダルこれを踏みたいけど、踏みたいけ、お、踏めた。ラッキー。おテクニック。あー、どうしよう、デート行こう。これはもうデート行ってきます。いいや。ちょっとしょぼかったんでね。テクがしょぼかったんで、カバーマス、来たー、ナイス !OK ですね。で、メッシ。メッシあと2回で金とか走ります。そのまでには、走るまでにはテクニック上げたいな。そして、援助。失敗。ディフェンス上げたぞ。はい、援助。で、ここで何が来る？メンタルオフェンスジョブぐらいがいいな。はい、ではやっていくんだ。スピード。スピード。きつ。なんか今回本当に種目がきついな。種目がマジできつい。いやー、恵まれてねー。思ったものが全然来ない。まあ、こんなもんでいこう。はい、行きたいと思いまーす。行きましょう。なあ、まあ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 、エアマスとバリケードはきついかもしんないけど、まあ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 。で、これはメイム一回踏んで、次何かあったら回復しよう。はい。どこ？あ、スピード。あ、でもちょっとしょぼいな。ちょっとしょぼいな。でも踏むしかないんだよな。無しかない。はい、スピードいきまーす。ネーム、30人しか集まらなかったのはちょっとしょぼいね。はい、メッシ。ドリブルキング。じゃあ、失敗。カバマスだけか。カバマスと登場か。ちょっとしょぼいな。はい、援助いっときまーす。はい、金活。で、スピード。おお、来たー、ナイス。これ。いいよ。まだ部員が少ないんでね。まあ、伸びませんが、人数効果アップ100と 60%。強いっす。うん、ありがとう。では、スピードいきまーす。で、メイム、こっから無双しよう。はい。で、ここでの経験値はちょっとしょぼいけどね。頑張っていきます。で、これはねー、もう山城と炎上でもいいんだけどなー。もうバリケード捨てるかエアマス捨てるかどちらか捨ててもいいから経験点取りに行こうか。はい、行きたいと思います。まあもうちょいでしたね。もうちょいだけど、まあまあいいや。完全勝利ゼロです。まだまあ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 、経験点8141。さあ、こっからでかいタックを呼んでいかないといけない。オフェンスナイス、来たー。いいよ、この2人やっぱりいいね。炎上とメイム無双、本当に強い。この2人が活躍してくれるとね、いいサクセスになりますんでね。ぜひ皆さん、炎上持ってる方入れてください。ミク持ってる方入れてください。強いっす。うん。まあ、まあ、メイム50はやっぱり必須級にはなってくるんですけども、まあ、入れるといいと思います。
まあこんな感じかな。はい、では行きましょう。ありがとうございます。すげえ、2000点ぐらいもらいましたね。で、ハーブ体力回復ちょうだい。オーケー、ナイス、いいよ。で、率任せたで臨床もらっておきます。で、技術をちょっと履きたいんだよな。はい、テック振っときます。テック振っときましょう。で、ディフェンスか、ありだな。ディフェンス行きましょう。メイムでもいいけど、まあディフェンスだからね、踏んどきます。これがフィジカルとかやったら絶対メイムいけた。あー、メイムじゃない、メイムじゃない、メイムじゃないけど、もう行く。あ、ビダルか。あー、炎上か、炎上か、敏捷だからビダル行くのはありだな。スピード行こっか。ちょっと筋力振らないといけないな。はい、ではビダル行きましょう。はい、フィジカル OK。とりあえずビダル山城、まあここはね、炎上は捨てます。炎上は添えるだけになります。まあ仕方ない。はい、では行きましょう。はい、勝利でーす。はい、1位。さあ、こっからのタック期待しておきます。こっからのタックが伸びれば更新できる、スタメン更新できますんで、よろしくお願いします。さあ、お、なあ、そこなあ、来てほしかったんだけどな、この2人。今日は炎上とメイムがすごい一緒にいてくれてるんでね、ハマってたらすごかったと思う。フィジカルか、違うなあ。まあでも踏むしかないんだよな、メイムだからな。筋力消費が厳しい。まあいいけどね、精神も稼げるし、いっときます。おー、まあメッシに変わるのか。メッシに変わるのはちょっとつらいな。ゾーン、はい、でーす。で、スピード、おおおおお、いいね、いいね、メッシナイス。メイムを連れてきたのはナイス。マジでナイスだわ。オッケーオッケー。で、まあ、能力は振っていきますね。敏捷をもうゼロにしていきたい。できるだけ。はい、では、スピードいきますね。オッケーでーす。ナイスでーす。そして試合、試合サクッとピンチャンね、やっていきまーす。で、どうすっかな、敏捷、敏捷。この辺も取っちゃうか、取っちゃおう。コツ来ないと思って取っちゃおう。で、投手も取っちゃおう。ジェントル。はい、終わりましたね。2-0 で終わりました。OK でーす。で、猟犬でいきます。うん、筋力余ってるんで猟犬にします。取ってなかったんでね、ちょうどいいです。で、これでドリンク使わずに行くんで、OK、成功、ナイス。あれ？いやー、これメイム踏まないといけないなー。ミスったなー。やられたなー。メイムいきまーす。さあ、次メイム。ディフェンス、いや、スピードテク。スピードテクぐらいが欲しいかな。
テク、あーメンタルか、微妙微妙、まあでも行くけどね、行くけど、ちょっと今回技術稼げてません。さあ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 、どうしようか。まあこれぐらいで精神は吐けそうなんだけどな。微妙だな本当に。はい、メンタルいきまーす。これでギガ、ギガントエクスプロージョンは終了ですね。はい。で、メイムは微妙。まあ、メッシだろうな。技術欲しいんだよね。メッシ行ってきまーす。で、持って、まあ、これはダブルタックなんで行きましょう。はい、いい感じに経験点が出てますね。いよいよ。で、サクッとピンチャンやっていきましょう。まあ、とりあえず、はい、終わりました。00です。まあ00なんで、ね、OK ですね。旗は微妙ですけど OK です。で、あー、これ踏むか。怪我するなよ。あ、いける。オッケーオッケー。はい、では踏んでいきまーす。まあ、スピードでいいか。はい、いきまーす。オッケーですね。じゃあ、サクッとピンチャンでやっていきましょう。ちょっと能力は振っていかないといけないので、振っていきますね。どうしよっか。技術、どこで使うかなんだよな。オフェンスは F にはしようかな。20ぐらいまではしといた方がいいよね。いくら足らないって言ったとしても、それぐらいはしときたい。微妙、微妙、微妙。サッカーの、ラッキーボーイまではいらないかな。で、あとはロングスロー。で、定力はいい。クロスとかも取りたいけど、まあちょっと後だな。まあとりあえずこんなものかな。いやこんなもんで、いきたいと思います。いきましょう。はい、 1-0 で終わりました。無事勝てましたね。これなら OK で、経験点いくら出てる。結構ね、メイムと炎上が一緒に来てくれたんですけど、逃したところが多かった。エクスプロージョン読めなかったことが多かったんでね。2万点はいってないのかな。さあ、どれぐらいいきましたか。19,686。振ってまいります。はい、振ってまいりました。意外とね、伸びる感じがする。意外といけてる感じはする。US67 ぐらいいけてる。多分5が今スタメンなんで、更新はできました。OK!US7、OK! ありがとうございます。まあなんとかね、スタメンは更新することができました。まあこのように援助はね、普通に添えるだけでも強いので、ぜひ皆さんも使ってみてください。はい、本日は以上とさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。こちらの動画が良かったなと思う方はグッドボタン、そしてチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いいたしましょう。ベタでした。さよならー。